こんにちは。うぷ主のディスコと。皆さん、こんにちは。青月カンナです。さーて今日は久しぶりに企業様より製品をご提供いただきました。しかもタブレット。最近タブレットを依頼されることが多いですね。なんか、ここに来て、各社アンドロイドタブレットの新製品をよく出してる気がしますね。ってことで、今回ご提供いただいた企業様は、ハイテンウォーなどでおなじみのコスパメーカー、ツーウェイさんより製品をご提供いただきました。しかも結構面白そうなやつ。おお、久しぶりのツーウェイさんですね。では、開封の前に今回ご提供いただいた商品をざっくりと公式サイトで見ていきましょうかね。はい、今回ご提供いただいた製品ですが、製品名はハイパッドマックスというみたい。はい、なんちゃらってのがツーウェイさんの定番ネーミングみたいですな。で、公式サイトにわかりやすく仕様がまとまっていたんですが、大体の仕様がこんな感じ。で、私が面白そうと感じた部分は、まず CPU。久々にメディアテックじゃなくてスナドラじゃん。おお、確かに。コスパの定番ヘリオシリーズではなくスナドラシリーズできましたか。スナドラを積んでるアンドロイドタブレットって、安価な価格帯だとあまりないので、ここは結構気になるところ。あとは 8GB のメモリに加え、128GB の UFS ストレージを搭載してるみたい。UFS ストレージ?って初めて聞きましたね。eMMC とは違うんですか?私もこの辺のフラッシュメモリの規格にはそこまで詳しくないですが、調べた感じ次世代の eMMC みたいなもので、かなり高速になったらしい。比較サイトの記載では、eMMC 並みに小型でありながら、SSD 並みの速度性能を持っているとか、ただまだお高いのがデメリットらしい。あとはメディア視聴用途をしっかりと見据えて、ワイドバインは L1 みたい。総じて、結構スペックと使い勝手に寄せて作ってきた印象ですな。おお、でも高そう。お値段に関してですが、現在私がいただいてるリンクだと、34,000円ぐらいで販売をされてるみたいですね。スペックにしちゃ安いと感じますがどうでしょう。ってことで、前情報はこの辺にしておきまして、早速開封からやっていきます。ってことで到着しました。ツーウェイさんはノパソの時もそうでしたが、製品がこのエアクッションに入ってるので安心感がすごい。相当雑に扱われなければ問題なさそうですよね。で、箱はエコっぽい感じの素材ですね。再生紙っていうか、段ボールっぽい感じ。これはこれで嫌いではありません。で、国内での利用に関してですが、汽笛は取得済みとなっております。最近の中華メーカーさんはこの辺がしっかりしてきててすごいんです。では早速ですが開けて内容物を見ていきましょうかね。ちなみに箱内部もスポンジ状の素材で衝撃吸収をしているみたいでした。で、内容物ですが一番上にはタブレット本体。サイズとしては 10.4 インチくらいでしたっけ?ですです。タブレットのサイズで言うと平均サイズくらいかな?デカすぎもせず小さすぎもしないサイズ感といったところです。残りの付属品としては、充電器本体と充電ケーブル。最近ついていない機種が増えてきていますが、この機種はついてるみたいですね。ついててくれた方が、なんだかんだ便利なんですよね。使わなかったとしても予備ケーブルになるので、私は充電系のサプライはついていてほしい派ですね。てかユーザー側になくすメリットはないか。で、もう一個の箱には SIM ピンと説明書や保証書などの書類一式。ちなみに説明書は日本語対応でした。あと、仕様が説明書にまとまってるんでちょっと見てみますと。CPU などはさっきの説明の通りでして、画面解像度は 2000×1200、SIM カード対応に、128GB までのマイクロ SD カード対応。あとは USB 給 C 充電対応みたいですね。この解像度であれば、ワイドバインが L1 であることをしっかりと活かせますね。で、本体のデザインですが、画面は光沢液晶ですね。もともと保護シートが貼ってあるタイプでした。で、背面ですが汚れ防止とかの加工でしょうかね。横線が大量に入ったような加工が施されておりました。マットな感じで割と質感はいいですねこれ。あ、カメラ性能はどうなんですか?公式サイトにはインカメ400万画素、外カメが800万画素とのこと。まあこれは実際に後で撮影した写真を出した方が早いですね。では本体の紹介はこの辺にして、ここからは実際の使用感に入っていきましょう。まずは Android の設定をサクッと済ませます。
ちなみに、生体認証は搭載していないんですよね。まあタブレットだとついていない機種が多いですかね。画面内指紋認証はやっぱコストが高いんだろうか。コスパ路線で行くと、その辺は、厳しそうな気もしますね。で、セットアップの方が完了しました。で、よくスマホとかタブレットを触る方は、セットアップ画面ですでに快適さがある程度わかると思いますが、このマシンのスナドラ680に関しては、レビューすることの多いヘリオ系の大抵の CPU よりも性能は上なので、結構快適ですね。ハイエンド向け CPU ではないとはいえ、日常用途なら、スナドラの600番台は結構使えますからね。ちなみに画面の発色ですが、これはカメラでは伝わらないので私の感想としてはかなり綺麗。リフレッシュレートは60ですね。ではまずは日常の使い勝手のテストということで、ブラウジングから試していきましょうか。まずは比較的画像やテキストの分量が多いニュースサイトの閲覧から。ニュースサイトは読み込みデータが多いんで意見証になるんですよね。ってことで、ニュースサイトの表示に関してですが、ページはサクッと開きました。ただ、やはり全コンテンツを表示するのには少し時間が必要みたい。開いてすぐにグワンと一気にスクロールを行うと、なんかホワイトアウトみたいな挙動になります。ページの読み込み不足が原因ですかね。でも、一回読み込んじゃえば、あとは快適っぽいですね。スクロール挙動なども悪くない印象ですね。では次はページ移動を試します。お、早い。タップしてすぐに次のページが表示されましたね。やっぱり、スクロール時の挙動は若干遅れますが、ページ移動自体はかなりの速度でしたね。では次、ブログ閲覧を試します。もちろん閲覧するのは私のブログです。単純に記事の表示と、あとは2種類のブラウザソフトの動作確認を行います。で、サイトの読み込みですがやっぱりニュースサイトに比べるとコンテンツ量が少ないので圧倒的に早いですね。個人的に良いなと思ったのは、横表示で解像度が高いので、PC と同じ表示になること。スマホ表示化されないのでこれはいいね。ではいつもの動作テストに使ってるブラウザソフトを試していきましょう。まずはカンシューター。これタッチでやると難易度めっちゃ下がります。まあ、もともとマウスのエイム練習になるように作ったソフトですからね。で、動作に関してですが至って快適ですね。ただここに来て知りましたが、このタブレット結構音量がでかい。4つスピーカーがあるからその影響かな？ただ、音質が悪いってわけじゃないです。単純に、同じ音量設定のタブレットと比べて大きく出てる感じ。ステレオで音はむしろ良い方かなと。これが動くなら、軽量ブラウザゲーはいけますね。それは間違えないですね。ではもう一つの方も試します。ではフレームレートチェッカーの方も試してみましょう。これ、意外と DM とかで好評のお声をいただけて嬉しい。で、今回に関してですがこの端末は 60fps 対応なので、実質120と60は見え方が同じにならないとおかしいはず。ってことで、動画の前の皆さん、任意のタイミングで動画を止めてみてください。60と120の残像が同じでしょ？あ、ほんとだ。これ120対応ディスプレイでやると残像感が違うんですよ。ってことで、この端末は 60fps までの対応ってわかります。ちなみにこの検証ができるということは、このブラウザソフトがきちんと 60fps で動いていることの証拠なので、性能も申し分なしですね。確かに。ではブラウザ系の検証はこの辺にして、次は動画の再生テストをやってみましょうか。再生は Android 標準の YouTube アプリで行います。あ、そうだ。これ皆さんに情報提供なんですけどね。私、以前の動画で、ブラウザで YouTube 開くと重いのに、なんで Android アプリは軽いんだろう。っていう発言をしたんですね。ああ、そういえばしてましたね。なんと、その答えを視聴者さんからいただけましてね。コメントはワンプレイヤーコマドリさんからいただいたのですが、どうやら YouTube はアプリでの再生時はコーデックに H.264 が使われ、ブラウザだと AV1 が使われるらしいんです。はあ、さっぱりわからない。まあ、これはちょっとマニアックな話なのでわかる人はへえ。って感じで見ていただければと。私は目から鱗でしたよ。コマドリさんありがとうございます。では余談はここまでで続きいきます。動画の再生に関してですが、広告はカットしていますがロード、再生開始ともにかなり早い。デフォの解像度が 720p になっていたので、せっかくなので 1080p に上げてテストを続けます。
って、相変わらず音量はでかく感じます。編集でかなり絞ってますが、音量バーのイメージよりも結構でかい。ただ、音の方は、めちゃくちゃ立体的にというか、左右から綺麗に聞こえます。ってことで、音はいいと思います。まあ私そんなに音質を聞き分けられるような耳してないけど、声が聞きやすい音っていうのかな？全画面化も、結構ぬるぬる動いてますね。1080p の状態で、10秒スキップ、シークバー移動、全画面化をすべて試しましたが、どれも快適ですね。再生支援機能ってすごい。あ、オリジナルグッズでたんでよければお願いします。唐突な広告で草。結構マウスパッドとトートバッグでご好評をいただいています。ってことで、余談はさておき、YouTube 視聴は快適ですね。私はこれならほぼストレスなしで見られると思いますよ。では日常での使い勝手はこの辺にしておきまして、次はいくつかベンチマークや検証ソフトを回した結果です。あ、そうだその前に。うわ、びっくりした。どうしたんですか急に。いや、普段 Android タブレットに触れていない人に、超便利な機能を一個だけ伝えておきたくてですね。まあ、要するに分割画面でマルチタスクってそれだけなんですが、これマジで便利なんですよ。超はかどりますよ。私がよくやるのはこれ、動画見ながらブラウジングですね。特に動画台本書いてる時とかにすっごいこれやります。左で参考動画流して、右で検索。とか、動画見ながら通販サイト見るとか、マジで QOL 上がるんでおすすめです。確かにすっごい快適そう。スマホでもできるんですが画面が小さくてね。画面が大きいタブレットの強みが最大限出ますよこれ。すみません、余談でした。ではアンツツを背景に今回のベンチの結果を報告していきますね。まずはギークベンチ5の結果から。結果としては、シングル373点、マルチで1494点。私の持ってるスコアでは、同じスナドラだと845とか、PC だとセレロン4120が近いかな。まあ、現行のハイエンドとは言えなさそうですが、快適に使えるラインは、割と超えてそうですね。画面分割して動画見ながらブラウジングができる程度には性能はしっかりとしてると思いますよ。では次はアンツツ。今回はメモリが 8GB あったんで休憩を回してみました。結果は25万点くらい。おおむねベンチサイトの結果通りという感じですね。では内部を見ていく系ソフトの結果ですが。メモリ、ストレージともに表記通りですが、ストレージの使用可能領域としては 100GB くらいですね。また、ワイドバインは間違いなく L1 のようです。アマプラとか快適に見られますな。クワッドステレオスピーカーと合わせて、メディア視聴用ならかなりいいですね。ってことで、ざっくりとベンチ結果と内部を見る系ソフトの結果報告でございました。では次、ゲームを試します。ってことで、ウマ娘から試します。そうそう、私のタブレットレビュー、昔ご依頼をいただいたウマ娘とモンストしかレパートリーがないんですよね。もしよければ何か試してほしいアプリの要望をいただけると嬉しいです。たくさん名前が上がったものを検証に盛り込んでいこうかなと。あ、で今回は結構画面が綺麗に見えるように録画してみました。発色とか質感とか編集で極力見ている画面に近づけてます。では早速ですがレースシーンを見ていきましょうかね。まあ大体このレースシーンで 3D 性能を見ていただければと。割と激しく動きますからね。描画されてるキャラクター数も多いですよね。ちなみに、前の動画で馬娘は競馬知らなくても楽しめますか？ってリスナーさんに聞いたんですが、結構多くの方が、知らなくても楽しめますよ。っていうご回答をくださいました。というか、馬娘から競馬に入った方がかなり多いみたいですね。知っていれば知っているで面白い名シーンとかもある。っていうコメントもありましたね。歴史的名レースってやつですかね。私の競馬好きの友人も、競馬は博打の側面よりもそれ自体が面白いって言ってました。ということでレース終了。個人的にはかなり動いてそうな気がしましたが、いかがでしょうか。十分遊べる範囲かなと思います。あとは重いという声をよく聞くガチャシーンも流しておきますね。ちなみにこのチュートリアルのガチャって、出るキャラは決まってるのかな？なんか前回も見た子たちが出てるような気がします。確かに、見覚えのある顔ぶれかも。で、結果ですが特にガチャも止まるとか重すぎてどうこう、ってことはなさそうですね。
では最後にモンストを流しながら、今回の機種の総評をしていきたいと思います。あ、一応モンストに関してですが、ウマ娘があれだけ動いてたので、当然といえば当然ですが快適に動きます。ぬるぬるですね。ってことで、本機種の総評をやっていこうと思います。まずスペック面ですが、これは用途を考えるとかなりいいんじゃない？この機種の用途っていうと、やっぱり、動画視聴、ブラウジング、簡単なアプリとかその辺ですよね。ですね。例えば仕事の補助で書類見たりとか、映画見るためとか、本当にそういう用途にはかなりいいですね。ステレオスピーカーで音も結構いいので、本当にメディア消費用って感じがしますね。で、一応本体付属のカメラの映像ですが、これは元の画像をフル HD サイズまでリサイズしたものです。一言で言うなら、なんかちょっと暗い。原寸大だとこんな感じ。まあ、写真として見れないレベルではないですが、これで SNS にアップする綺麗な写真を撮るぞ。とかは厳しいかなと。記録用の写真とか、資料をとりあえず写しておくとか、そういう感じの用途が合いそうですね。照明かなり焚いてこれだから、結構暗いかもなので、カメラはおまけ程度にお考えくださいませ。では、最後にモンストのガチャでも引いて終わろうかな。モンスト昔ちょっとだけやってました。マジで昔で、ハーレー X がまだ最強キャラだった時とかです。どのくらい昔かわからない。いやそれこそサービス開始当初くらいだと思うんだけど違うかな。ハーレー X は今でも現役なんでしょうか。今回は当たり枠がこの子みたいですね。わかんない。見た目はすごい強そうですね。ってことで、今回は 2way さんよりご提供いただきました。こちらの Android タブレット、HiPad Max をレビューさせていただきました。個人的に3万円台なら、CPU もですが、メモリ 8GB とストレージ 128GB がかなり魅力に感じる機種じゃないかと思いましたね。こちらの製品リンクは概要欄に置いておきますので、もし気になりましたらぜひ合わせてチェックしてみてくださいませ。では今回の動画はこの辺で。カンナちゃんよろしくね。はい。皆様ご視聴誠にありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録もお願いします。ではまた、次回の動画でお会いしましょう。それでは。